おはようございます。関根和夫です。お元気ですか？まあ、いろいろな出来事が起こっていて、大変だな、という感じがする、今日この頃、微笑みどころではないな、という感じさえしますけれども。でも、やはり人と会ったり、話したりするときに、ある種の魅力を感じるのは、微笑みがあるかどうか、ということは、とても、大きな要素のように思いますね。随分前のことですけれども、渡辺和子という方が書かれた著作の中に、微笑みという詩がありました。で、まあそれは訳文として紹介されていたんですけれども、その詩の原文を見つけて、私なりにちょっと訳してみたんですね。もうだいぶ前ですけどね。こんな感じです。微笑み。微笑みはお金はかかりませんが、実に大きな祝福をもたらすものです。微笑みは分かち合えた人を豊かにします。微笑みは一瞬のうちに現れ、一瞬のうちに消えますが、その記憶は永遠に心に留まります。お金や力があっても、微笑みなしに生きていくことは貧しく、たとえ貧しくても、微笑みが添えられたら豊かになります。微笑みは、家庭には幸せを、仕事においては善意を増し、友情の土台となります。微笑みは疲れた人には意欲を与え、失望している人には励ましをもたらし、悲しんでいる人には太陽となり、困難に対する自然の最高の解毒剤になります。しかも、買うことのできないもの、頼んでも手に入れることができず、借りることもできません。それは誰かに提供しなければ価値のないものです。もし誰かが微笑みをあなたに見せることができないほど疲れ果てているようだったら、あなたの方から微笑みを提供してあげてください。誰かに分ける微笑みを持ち合わせていない人こそ、それを最も必要としている人なのですから。という詩。まあ、時々ね、微笑みどころではないと感じることってあると思うんですけれども、それでも、あえて微笑みを作ってみるというか、鏡の前で自分の微笑みを自分で見て、おはようと言ってみる。そんな余裕があるといいかなと思うんですよね。良い一日になりますように。